久しぶりに更新しました。どうもマエストロガレージです。今回は私マエストロの20年来の愛車、初代ビッツ RS ターボのエアコンをリフレッシュしていきたいと思います。くっさー、何これくっさ。うわぁ、20年ものはすごいなぁ。暑い。とうとう夏来ましたね。暑い。この車、普段はあんまり乗らずにガレージにしまい込んであるので、いざ乗ろうとするとこんな感じなんですよね。お暑い。エアコン。くっさー、臭いなこれ。スパイみたいなカビかな。臭い。これ20年ものの車はすごいな。この臭いエアコンをなんとかしていきたいと思います。用意したのはこれ。エバポレーター洗浄剤。一年ケミカルズって昔の大砲工業グリーンビューの会社ですよね。ちょっと日陰が短いんで、この短い日陰に張り付いて撮影します。クソ暑いんで。説明書、ホース類、そして本エバポレーター洗浄剤。このエバポレーター洗浄剤、どんな感じで使うかっていうと、ここにエバポレーターっていう空気を冷やすための見た目がラジエーターみたいな部品があるんですが、このエバポレーター、エアコン作動時は冷たいガスが常に流れているために、空気中の水分が結露していつも湿っているんですが、そこにフィルターでは取りきれなかった砂やホコリが溜まってカビの温床になってるんですね。そこでこのエバポレーターを洗浄してきれいにする手段として、結露した水分を排出するドレーンと呼ばれる部分から内部に直接泡状の洗浄液を注入して、しばらくつけ置き。洗浄成分が十分に作用した頃を見計らって洗浄液を排出すれば、カビや汚れが分解されてドレーンホースから一緒に出てくるはずなんですが、それではやってみましょう。改めて中身が。これが下のドレーンに突っ込むホースですね、これが。で、これは、エアフィルター、クリーンエアフィルターのとこから入れるためのホース。ドレーンホースにアクセスするのが難しい場合や、サブタンクなどが途中にある車では、このチューブを使ってブロアファンの方から薬剤を注入するみたいですね。そして説明書。それではいつもの場所に車を移動させましょう。健康な腹が使えました。腹が普段のオイル交換なんかはこの高さで十分なんですけどね。もう一段上げます。危なげに見えますが、もう30年も使っている僕専用のスロープなんで気にしないでください。説明書を確認します。エアコンのモード、エアコンスイッチオン、温度設定は最低、温度設定最低、風量最大、内気循環、吹き出しはフェイスモード、顔に吹き出しですね。で、エンジンはオフ。それで注入してください。吹き出し口をみんな開けてください。開いてる。OK。じゃあこれで注入します。まずはドレーンパイプを探します。どこでしょう。この車のドレーンはこれか、これだ。この車のドレーンはこれですね。これ。こんな奥、このフロントメンバーのが邪魔になってるね。ここだ。
うまくなるかな。ごっついフレームが邪魔してます。付属のホースは、あらやだ。これ結構大変だよ、これ。こんなですよ、こんな。なんとかできなくはないような、できるような。カメラを置いて両手で試しますが、もう絶対的な長さが足らないですね。いや、これはあれですな。なんですな。とりあえず考えます。いや、ちょっと届かないんで、この長さが足らないんで、この部分の長さが足らないんで、付属してたクリーンエアフィルターから入れる注入するホースを延長します。このままだとちょっと太さがガバガバなんで、ちょっとビニールテープで太らします。付属の細いチューブとドッキングさせますが、抜けたら大変なことになるので、ビニールテープでがっちりつなぎます。その間にもデブは汗が大量に吹き出しています。こんな感じ。これでまたぶっ込んでいきます。ドレーンホースにつなぎました。よし。この三角錐の形のゴム、結構絶妙な形状をしてまして、抜けそうで抜けません。延長ホースでつなぎました。よいしょ。ここにあります。それでは注入していきます。このスプレー缶、ノズル部分を押し込むとロックされる構造です。じゃあ注入します。カチッ。よいしょ。注入してます。注入し終わるまで2、3分かかるみたいです。よいしょ。注入しているチューブが抜けるのが心配で、ずっと車の下で見張ってましたが、大丈夫でした。さて、とりあえずスプレーは静かになりました。これで10分ぐらい放置します。よいしょ。ちなみに撮影している本日7月22日の気温は、午前10時54分で 37.2 度。もう意識朦朧です。あれ入んなくない？排出する洗浄液を受けるトレーを用意して潜ったんですが、このフロントメンバーが邪魔してますね。それじゃあってわけでチューブを延長した部分を外して排出しようとしたんですが、ここで事故が発生します。じゃあここで抜きますね。いや、怖いな。怖いな。よいしょ。大変なことに。浴びた。排出した薬剤を頭から浴びてしまいました。カメラもそのままに急いでシャワーに行ってきます。浴びましたわ。よいしょ。よいしょ。よっこらせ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 。大変なことに。よっこらせ。浴びた感じのテイストとしてはそんなに劇薬って感じでもなかったですね。撮影再開します。あ、カメラにもついちゃった。よっこらせ。ここにもついちゃった。大丈夫かな。レンズは大丈夫そうっすね。よいしょ。エアコンを作動させるためにエンジンをかけます。よし、じゃあエンジンかけてこよう。よっこらせ。浴びた浴びた。よいしょ。まず窓ガラスを閉めましょう。この時イグニッションオンと同時にブロワーが回って一斉に薬剤の匂いが吹き出しますので、エンジンをかけたら急いで脱出することをお勧めします。
しばらくするとエバポレーターに結露したドレン水が次々と排出されてきますが、このドレン水にも洗浄液と同時に排出される汚れやゴミが含まれているので、下に置いてあるトレーで出てくる水を受けていますが、キリがないのでほどほどにしておきます。あれ、今乗り込もうとしたらあれですね、ここ足元のここから薬剤が溢れ出してましたね。実はエバポレーターの高さとの関係上予想はしてたんですが、足元の吹き出し口の方に薬剤が回ってきてました。助手席が大丈夫なんで運転席側だけでした。ってことはここまで結構いっぱいにもう薬剤が上がるってことですね。大丈夫でしょ。そんなに泡なんでそんなにすごくどうこうないんで、これ以上は濡れてない、これ以上は濡れてないんで、ここだけタラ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 って、ここだけタラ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 ってこぼれたみたいです。よく拭いときましょう。映像ではちゃちゃっと拭いてますが、後でしっかり拭いておきました。それでは出てきた廃液を観察します。半分以上こぼしちゃっておいてあれなんですけど、こんな感じです。なんか多少の砂ぼこりとなんかポツポツしたのが出てきてますね。こんなです。言うて走行距離5万キロちょっとなんで、もっとドロンドロンを期待してたんですが、それほどでもなかったですね。よいしょ。洗浄した当日は窓を開けていないと薬剤の匂いがきつかったんですが、翌日にはだいぶ収まってすがすがしい感じになりました。全然臭くない。なんかいい匂いだね。これヒノキかな。なんか爽やかな匂いですね。嫌みったらしくない爽やかな匂いになりましたね。全然匂わない。むしろいい匂い。OK、バッチリですね。ちょっと失敗もありましたが、空気がきれいになって大満足です。